お渡ししておきますね。はい、最優先でお預かりしております。大変おはい、待たせいたしました。では行ってまいります。いってらっしゃいませ。はい、お世話になりました。行ってきます。お進みください。お案内いたします。ドアが閉まりましたら、携帯電話などの電波を発する電子機器は機内ではご使用いただけません。ご案内いたします。ただいま全てのドアが閉まりました。客室乗務員は安全教務を行います。恐れ入りますが、お手伝いが必要な方は後ほどお知らせください。Cabin attendants will conduct safety duties. If you need any assistance, please wait for a moment. Cabin attendants, stand by at all. 乗務連絡です。Cabin attendants, set slide bar.皆様、こんにちは。スターライアンスメンバー ANA 東京行き658便をご利用いただきありがとうございます。この便は ANA ウィングスの飛行機乗務員で運航いたします。機長は富山、チーフバーサーは新井でございます。ご用がありましたら遠慮なく客室乗務員にお知らせください。ただいまから客室乗務員は離陸の準備をいたします。皆様が安全に離陸できる状態か確認させていただきます。シートベルトはお締めでしょうか。ベルトの金具が客室乗務員から見えるようご着用いただけますと幸いです。テーブル、リクライニングは上空でご使用いただけます。ただいまのお時間は安全のため元の位置にお戻しください。足元に置いている手荷物や足裏に置いている手荷物は皆様の安全のためすべて前の座席の下にご収納をお願いいたします。安全確認のため客室乗務員からお声かけすることもございます。その際にはどうかご協力をお願いいたします。皆様の座席の上に通風口があり、つまみを回すと風量や風向きの調節ができます。どうぞご自由にお使いください。肘掛けやテーブル、化粧室の扉などで手や指を挟まないようにご注意ください。お子様連れのお客様やお手伝いが必要なお客様は客室乗務員にお知らせください。また携帯電話やメガネなどの小物類は座席の下や隙間に入り込み壊れたり取り出せなくなったりする恐れがありますのでご注意ください。液体類をお持ち込みのお客様にご案内いたします。一度開封済みのペットボトルや水筒、タンブラーなど、また水分を含んだ食品なども含め液体類は上の物入れにはお入れいただけません。上空で気圧の変動により蓋が勝手に開いてしまうなど
連日お客様同士の手荷物汚損トラブルに発展しております。また飛行機の故障につながる恐れもございますため、恐れ入りますが上の物入れに液体類を入れているお客様は乗務員がお手伝いしますのでお知らせください。国土交通省航空局の要請によりモバイルバッテリーは発火の恐れがあるため、機内でご使用の際はお手元または座席ポケットなど常に状態が確認できる場所でお使いください。ただいまから非常用設備をご案内いたします。皆様スクリーンをご覧ください。 Dear passengers, good afternoon. Welcome aboard ANA Ameba Star Alliance Flight 658 for Tokyo. This flight is operated by ANA Wings Aircraft and Crew. The captain in command of this flight is Tomiyama, and the chief purser is Arai. Please let us know if you need any assistance, and we hope that you enjoy the flight with us. We will now explain the safety features of this aircraft. So could we please have your full attention? Thank you. パス座いは体の片方を持ち上げてください。Towards that, 予測できない突然の揺れに遭遇することがありご案内いたします。飛行機は出発の準備をすべて整え、ただいま離陸滑走路手前まで進んでおります。お待たせいたしました。皆様、離陸いたします。シートベルトを腰の低い位置で緩みのないようお締めください。小さなお子様をお抱きのお客様はお子様をしっかりお抱きください。お一人でお座りのお子様のベルトも保護者の方がご一緒にお確かめください。Dear passengers, we will now ready for takeoff. Please fasten your seatbelt tightly well. Thank you. ご自
利用で機内の化粧室ご使用いただけます。お座りの間は常にお持ちまして、不明でしたお客様にはサービスを一回させといたしました。シートベルトは腰の低い位置で緩く。お持ち込みいただきましたペットボトルや瓶缶類などスタンバイ。恐れ入ります。いえプレゼントのお客様から順番にお降りください。お世話になりました。